処理っす。クラッチ大丈夫だったんですよ。ちゃんと組んでたし、でクランクもなんかガタあんのかなとか思ったけど全然平気なのでね。これなんだっけ、カムチェーンテンショナーローラーってやつ、これついてたやつなんだけどさ、これ新品。いや全然違ったわこれ。買っといてよかったね。そういうことか。買えます。交換しました。めっちゃ静かになったんじゃねこれ。ちょっと音比べてみる。なんかカチカチずっと言ってないこれ。